婚してるか。すげえ、自分でレベルを。そんな風に街にやってくるなんていい度胸ね。大抵の人は一目見ただけでエデンズゲートを避ける。そういう人は散々な目に遭わなくて済む。私の父も最初に立ち上がった一人だった。ペギーが厄介事を起こすたびに大きなトラックに乗り込んでは奴らを町から追い払ってくれた。父はあのトラックを愛してた。ウィドウメーカーって呼んでた。でも父が死ぬ一週間前、トラックは奴らに盗まれた。ねえ、本気でカルトと戦う気はある？ウィドウメーカーを取り返してほしいのよ。やられっぱなしじゃないってことをカルトに教えてやりたい。この辺りの住人も勇気づけられるしね。トラックは東にある穀物庫で厳重に保管されてる。この仕事はあんたにぴったりだと思うの。狩りができそうな家だ。こんなに面白いゲームやったことないぞ。自分の力で何でもやれるのが私の誇りよ。英雄、こっちだ。お願いできるか。このゲームだけ。ありがとな。素敵な犬を連れてるのね。私、断然犬派なの。猫は見る。見ろよ、このゲーム独自のレベルを作れるんだぜ。元気？信じられないわ。この街は嫌いだし、嫌な思い出しかないけど、取り戻せてよかった。じゃあ運転は任せたから。さて行くか。本校、メアリー・メイフェアグレイブよ。あんたの行動は多くの人の励みになってる。フォールズエンドを自力で取り戻せたのもあんたに葉っぱをかけられたからよ。それでまたあんたの力を借りたいの。時間があったらスプレッドイーグルに寄ってくれる？私がいてよかったな。移動する。構えて、熟殺の時間。二人の男が畑にいや、一人が連れ去られ、一人が残されていた。二人の女が留を引いていれば、一人が連れ去られ、一人が。連れ去られるものになれ。そうすれば取り残されることはない。受け入れられるのだ。イエスと言えばいい。皆の心に
遊びがあるよう祈っている。心が関係しない。どこに根を張るよ。プロジェクトがいかに偉大であるか分かるか。この素晴らしい仕事をなすために神が鼓動を高め、そう呼び寄せてくださるのを感じるか。俺は感じる。ああ感じるとも。いついかなる時も。この感覚を大事にしろ。常に意識するといい。そうすれば神の御前で約束したことを忘れはしない。疑う奴は未然もない。夢が疑念をかき消してくれるだろう。印をつけられた者たちも、お前たちは清められる。ヨセフの御言葉を受け入れるだ。そして言うのだ。イエス救われますと。イエス生まれ変わりますと。そして言うのだ。イエス、エデンズゲートのプロジェクトのために魂を清めますと。王冠の最中を生きるための準備を。神は7年の間この地上を清め、その後に新たなエデンが栄えると。ファーザI'm gonna play with my friends.